皆様こんにちは、中川です。今私は福岡市博多区博多駅前に来ております。本日はここ博多駅前からキャナルシーまでお散歩しながら実況解説をしていきます。ということで、今回の趣旨といたしましては、先般報道されました福岡地所によるキャナルシティイースト島の解体さら地ということで、そちらの部分に関して僕の見解、僕の考察というものを述べさせていただきます。そういった趣旨の動画にします。まあ、なぜちょっと博多駅前からですね動画が始まっているかっていうのもですね、まあ博多駅前からキャナルシティっていうのは僕からすれば目と鼻の先で10分ほどで着きますし、前回ですね博多駅前通りってここあるんですけども、ここを通ってですね、あの串田神社前駅を通って天神までですねお散歩しながら実況解説した動画があると思うんですけども、まあ、ここ以外のですねちょっと経路を通ってですね新たなこう再発見がないかなと思って、まあ、今回は博多駅前から動画を回しております。基本的にはキャナルシティに向かっていきます。ということでですね、西日本シティ銀行本店跡地ですね、今画面正面の機械見えますでしょうか。これは多分杭打ち機ですね。今杭が打たれている状態ですね。でこの光景に関してもですね、このビルが建ってしまえばですね、こういった開けた光景っていうのはなかなか珍しくなるんじゃないかな。まあ物理的に見れないですからね。ということでちょっと映していきますね。博多駅があって、切手があって、 JRJP があって、であちらの黒いですね日本生命福岡ビルに関してももう建て替えが決まっております。で横の住友生命福岡ビルに関しても建て替えが決まっております。ですいません、余談ではあるんですけども、私ですね新たなこう撮影機器を、まあ、導入いたしました。僕のツイッターをですねあのフォローしていただけてる方ならもしかしたらご存知かもしれないんですけどもですね、 DJI という中国大手のドローンメーカーが発売している電子ジンバルですね、 DJI オズモモバイル6という電子ジンバルを購入いたしました。今まあ用いてるんですけども、どんな感じでしょうか。ブレなどはありますでしょうか。ちょっと縦揺れが気になるかなと思ったんですけども、まあ、縦揺れに関してはちょっと歩いてみないとわからないですよね。ということでちょっとキャナルシーに向けて歩いてみますね。博多駅前通りではなく裏を通ってキャナルシティ方面に向かっております。ここの敷地についてはですね治水工事が行われておりました。まあ、裏を通ってって言っても特に何かこう状況変化等はなさそうですね今のところ。ホテルもありますね。で、綺麗な新築のテナントビルであったり、まあ、雑居ビルなんかもあったりしますね。この雑居ビルなんかをですね将来的には、まあ、土地をまとめてですねデベロッパーさんなんかが購入してですねまた新しく商業ビルもしくはテナントビルに生まれ変わるんじゃないでしょうか。結局ですね何の面白みもなかったんで博多駅前通りに戻ってきました。前ですね動画でご紹介いたしました、
伊予銀行福岡ビル建て替え工事ですね。清水建設が請け負っております。伊予銀行単体での建て替えということになります。ほぼほぼ前回の動画で紹介し尽くしてるからですね。新しい発見っていうのが今のところありません。今日ですね、土曜日なんですけども、インバウンドがかなり復活してきてますね。めちゃくちゃ大韓民国人が多いですね。街を歩いてると韓国語がですね聞こえてきます。日本語の割合より多いんじゃないかっていうぐらい韓国語が多いですね。僕もこういった電子ジンバルを持ってるんで、もしかしたら韓国人と間違われるかもしれませんね。さあ、もう見えてきました。キャナルシティ、イースト島、解体予定のイースト島でございます。聞こえておりますでしょうか。僕の前、僕の後ろにいるのは全員韓国人でございます。僕も電子ジンバルを持っているため、おそらく周りの人からは韓国人の一員と思われていることでしょう。ここら辺はまあ専門学校が多いですね。藤川学園、この裏も専門学校だらけです。博多区役所ですね。新しく建った博多区役所です。ブラッサムホテルですね。シティホテルです。三井ガーデンホテル、学んでホテル街になっちゃいましたね。キャナルシティ外に到着いたしました。
キャナルシティイースト島でございます。敷地面積が約6000平米、坪に換算いたしますと1800坪ということで、中心地にしては広大な、土地となっております。こちらがですね、いずれ解体され更地になり、その後当分は駐車場として運用していく方針になっております。その後ですね、福岡にはないようなグレードの高い高級マンションを建設するということで一部発表されておりますが、真偽のほどは定かではありません。高級マンションというとですね、一般的に分譲マンションが、思い浮かべられる方が多いと思うんですけども、例えばこうグランドメゾン、プレミスト、あとはブリリアとか、もしくは何でしょう、ロイヤルパークですか、そういったものではなくてですね、僕の元に入っている情報ではもしかしたら分譲マンションではなく賃貸マンションになるんじゃないかっていう話が上がってますね。で、なんでこの場所に賃貸マンションなのかなって僕疑問に思ったんですけども、僕のあくまでも仮説ではあるんですけども、今ですね、福岡市中央区大名の大名小学校跡地にですね、オフィスとホテルをですね、セットとした複合ビルが建設、もう竣工してるんですけども、されておりまして、そこの横にですね、コミュニティ棟っていうですね、12階建ての、マンションが建ってるんですけども、あそこがですね、賃貸マンション、ゲスト棟ですかね、ちょっと忘れましたけど賃貸マンション仕様になっておりまして、聞いた話では60平米 2LDK で家賃がなんと60万ということで、っていう金額ですよね。家賃が60万ですよ。で、一つ思ったのが、分譲マンションであればですね、結局福岡地所が土地を買って福岡地所が建設して、それを部屋として分譲を売るってことなんで、もう売ってしまったらもうそれまでなんですよね。ただ賃貸マンションであればですね、ある程度安く建設して、ここであればですね、結構な家賃付けができると思うんで、結構な家賃付けをして、で、建てればですね、毎月毎月ですね、家賃収入、固定の収入が入ってくるということで、継続的に収益、収益物件なんでですね、得られるということで、そっちを選んだのかなと思いますね。ただ、こちらの、イースト島ですね、築何年に見えますか？びっくりしますよ。築ですね、まだ12年しか経ってないんですよ。築12年の建物ですよ。これを解体するってすごいですよね。だってあのイムズでさえ30数年経っているわけなんですよ。で、博多区のこのエリアに関しては、何度も申し上げますように高い建物が 法律によって建てられないわけですよ。にもかかわらず建てるってことはよっぽどの、変化動機があったんじゃないかなと思います。コロナもあると思いますし、基本的にここはアパレル関係のお店が多く入っておりますので、アパレルはですね、ZOZO タウン等でですね、基本的にこうネット通販が主流になっている部分っていうのが大きいので、天神西通りにはですね、フォーエバー24ですかね、ファストファッションの店があったんですけども、そちらもすでに撤退しているということで、もしこう撤退をですねすればですね、またですねテナントを連れてこないといけないし、なおかつですね空いてる期間はですね、
テナント賃料というものがなくなりますので、まあ、そのリスクを、まあ、背負うよりかはですね、まあ、解体して更地にして、まあ、賃貸マンション、高級賃貸マンションを建てた方がいいんじゃないかなっていう僕の、まあ、憶測ではあるんですけども、これを建て替えるとすごいですよね。ただまあ作りとしては鉄骨3階建てですか、まあ、簡易的だなと前々からまあ思ってはいたんですけども、まあ、というのもですね、まあ、これができる前ですよ、これができる前、2008年新聞報道、大きく日本、福岡、世界を駆け巡りました。あのオリエンタルランドが運営するディズニーリゾートがですね、福岡に来るんじゃないかということで、まあ、あくまでも構想段階だったんですけど、10階建てのですね、商業施設の中に室内型のディズニーランドを建設するということで、まあ、入れるということで、それは盛り上がりました。ただ残念ながらですね、構想段階で終わってしまいまして、まあ、白紙になってこのような建物が、関西の建物が建てるということなんですけども、じゃあなぜ白紙になったのかってことでちょっと調べてみたんですけども、まあオリエンタルランド、ご存知の通りですね、アメリカ企業です。まあアメリカ企業だから何かっていうわけではないと思うんですけども、アメリカがですね、どうしてもですね、ここの立地ということはですね、中洲が近いわけですよ。中洲といえばイコール、まあ男性が楽しむ場所ですよ、風俗街ですね、があるということで、それを嫌った、敬遠したのではないかと言われております。ただここの部分に関しては諸説あってですね、真意のほどは米国オリエンタルランドじゃないとわからないというところになっております。ただまあ10階建てのですね、ディズニーランドが来たら今もっとすごいことになったんじゃないですか、福岡は、ね、ポテンシャル、潜在的な価値がある福岡市だって。僕もちょっとわからないんですけど、熊本にですね、 TSMC ですか、台湾の半導体受託世界大手の会社が、まあ、来ている、まあ、工場を建設するということで、まあ、その影響でですね、インフラが急加速で整備されております。でなおかつ国立の熊本大学でも半導体学部を設置する動きが出ております。そうしたことを考えると、もしですよ、キャナルシティのところにディズニーランドが来てたら、もっともっと福岡盛り上がってたんじゃないかなと思うんですけども、まあそれもたらればの話なんでですね、まあ置いときますけど、だから僕は本当に思ったんですよね、まあ、福岡今本当に世界じゃないな、日本でも沖縄、そして東京、そして福岡、一番盛り上がってるランクの都市だと思うんですけども、あ、こっち通行立ち入り禁止です、こっちはやめときましょう。ランクの都市だと思うんですけども、ちょっとど忘れしました。まあ、言い換えればですね、ポテンシャルどころの話じゃないというところの話になりますね。まあ、人口も増えますし、社会インフラも整備されますし、なおかつ、まあ、こういったですね、ディズニーランドのようなものができればですね、まあ、娯楽施設ということなんで、観光需要が爆発的に伸びるわけなんですよね。今日本は東京しかありません。で、東日本大震災後ですね、やっぱり東京だけじゃなくて、まあ、拠点として分散させた方がいいんじゃないかっていう意見もあったらしいんですよね、オリエンタルランドとして。
というのも、まあ、東京ディズニーランドの客足が落ち込んでいた時期というのもあってですね、そういった話題もあったんですけども、ただまあその後客足がですね、まあどんどん回復してきて、またそういった立ち消えになったんですけども、だから来る可能性があるかなってずっと思ってたんですよね。だから福岡地震、まあ先般の報道を見てですね、あこれはと、もしかしたら来るんじゃないかなって僕思ったんですよ、正直言って。だって今までがだってイースト島と言いながら簡素な建物ですよ、3カ月程度の。いやいや、これ中心部で3カ月ってどうなのって思いますよね、実際。容積率食い切ってないじゃんって思いますよね。もっとビッグなものを建てろよと。航空法の行動制限範囲内でももっといいものが建つはずだと思ってました。ただですね、残念です。高級賃貸マンションといってもたかが知れてますよ、正直言って。福岡は残念ながら観光名所と呼ばれるところが全くと言っていいほどありません。何を目玉にするか、キャナルシーはただですね、まあ、大きなイオンと思っていただければいいと思います。なのでこの目玉を作ることにぜひ焦点を置いてほしいなと思います。そういった部分ではですね、まあ、長崎であったり熊本であったり大分の方が、まあ、観光目玉はあるからですね、そちらの観光部分では大変有望なんじゃないかなと思います。まあ、東京もですね、観光名所って人工的に作られたものばかりだと思うんですけど、やっぱりこうリトル東京、ミニ東京になってほしくないんですね、福岡が。福岡としての個性、オリジナリティをですね存分に発揮するためにはですね、やっぱり核となるものが必要ですね。ちょっと上に登ってみましょうかね。この1800坪、ちょっと Google Earth で測ったんで実際何坪かっていうのはわからないんですけど、まあ、もうちょっとありますかね、2000坪としましょう。をどう有効活用するか、福岡市さんにかかってますよ、本当に。だって高級賃貸マンションでしょ、個数何個にするんですか。高級でしょ、よっぽどの家賃付けができるってことですよね。何十万単位でしょ、おそらく。そこに誰が入るんですか、賃貸マンション。分譲マンションなら分かりますよ、分譲マンションならそれは買う方いるでしょう。分譲マンションならば資産になるわけですからね。賃貸マンションはですね、お金をやっぱり毎月払ってですね、保険と一緒です、掛け捨ての。あそこに住むっていうステータスはあると思うんですけども、結局分譲マンションと競合してしまってなかなかな結果にならないと思うんですよね、僕の見解としては。しかも大部分の福岡市民にとっては関係ないわけですよ。まあ、こういったですね、ザラとかユニクロとかですね、フランとかH&M とかグローバルワークスとかあった方がいいに決まってるんですよ。それをなくすということは正直言語道断です。確かに営利企業ですよ、ちゃんと収益を生まなければなりません。そんなんですね、まあ、僕の言いたいことはですね、みんな多分思ってるんでしょうけど、まあ、仕方ない部分はあると思うんですけども、ただちょっと言葉にならない部分もありますね。なんで賃貸マンションなのっていう、ちょっと違うだろうって思いますけどね。だって1800坪、2000坪ですよに賃貸マンションを建てるわけでしょ、余るじゃないですか、敷地が。一部は公園にでもするつもりですかね。それだったら全然いいんじゃないかなと思いますよ。ただこれキャナルシー、こう川だったら、あの中洲に公園があるんでね、別に公園はいくらあっても構いませんけど、そこの部分どうなのかなって
って正直思ってますけどね。何個の本当に作るのかなと思って、仮に200個とか作ったとしても敷地は余りますし、一部また商業施設作るんじゃないですかね。そうしたらあまり意味ないですよ。建蔽率でいうと賃貸マンションが占めるエリアが 20% とかになるんじゃないかなと思ってます。まあ、多分それくらいのものしか多分立てきれないと思います。そんなに福岡は基本的に9割方がサービス産業に従事されている方が多いです。サービス産業、まあ、接客業とかですね、こう販売業とか、そういった方たちっていうのは基本的に賃金が少ないです。年収が低いです。確かに福岡は、まあ、支店経済ということで大企業の支店がたくさんあると思うんですけども、その大企業の支店の方がですね、こういったところに住むとは全く思いません。大企業といっても限度があります。家賃10万以内とか15万以内とかと考えれば、正直僕は福岡地所は判断を誤ったなと思います。まあ今からでも全く遅くないからですね、あくまでも解体して更地にしますよ、そしてまあ高級マンションを建てるかもしれませんよぐらいのスタンスだと思うんで、これからですねちょっと内容をですね変えてもらってですね、福岡市民そして福岡市に、まあ、旅行等で訪れた方がですね楽しめるような施設をぜひ福岡地所には作っていただきたいですね。ということで今日は、キャナルシティイースト島についてお伝えいたしました。今後もですね、中川隆一郎はこういった大きな再開発案件、小さな再開発案件、中規模の再開発案件、まあ、全てですねフォーカスして皆様に情報発信できればと思いますので、そういった情報がぜひ知りたい方はですねチャンネル登録、そしてコメント欄へのコメントよろしくお願いいたします。ということで中川隆一郎でした。バイバイ。